一番のバスには行っていい。悠々日田館といって高齢者の関係の設備、まあ、いろいろなとこ、ゲートボールはやっぱり勝ち負けがありますから、負けるといやこの次は勝ちましょうとか失敗したらあそこなんで失敗しちゃったんだろう、次はその失敗をしないようにしましょうとか、そういう気持ちがあるので、すごく負けた時なんかは夜眠れない時もありますひどい負け方をした時は。コーヒーに練習して暑さとかそういうのに慣れておりますので、まあ、よほど37度とかすごい猛暑の時でしたらちょっと大変だなとか思いますけど、今日程度のことでしたら、まあ、普通にあることなので冷たくて今東京ゲートボール連合の平均年齢が 76.6 歳なんです。でそのうち70歳以上が約9割近くが70歳以上の方なんですね。ですからやっぱりゲートボールする上での大会ですとかいろんなことをやるときにはやはりその人たちの健康、特に熱中症の対策っていうのをきちっと考えてあげないといけませんので、やっぱり熱中症対策はやっぱりゲーム してる最中にやっぱり日陰のとこにいるとか、それとか休憩時間にやっぱり塩分チャージもありますし買ってますし、まあ、水分は各自持ってきますから、それでしっかり休んでもらうことを心がけてますね。